はい、東京久しぶりですね。久しぶりです。鬼没選手です。はい、計量終わりました。はい、体調いかがですか？今回計量はまあいつもよりは楽でしたね。なんかよくわからんですけど、今回1回でパスしましたね。うん、そうですね。珍しいですよね。しかもアンダーやったんでね。なんかあるんちゃうんですか？初めての経験。まあ初めてでもないですけど、200アンダーやったんでね。200アンダー初めて。いつもなんか計量会場でいつもせかせか落としてるイメージが。いつもしんどい思いしたね、小堀くんと。はい、ねえ、今回は、室伏選手との試合になりました。はい、初めてオファー来た時いかがでしたか？そうですね、オファー来た時マジかチャンスだなと思いましたね。今回一番楽しみですね。なんかやっと自分のスタイルはちょっとずつ出来上がってきたかなと。それを、まあ、試したい技もいっぱいあって、はい、相手のどこに気をつけますか？まあ、相手は、まあ、グラップリングにこう固執してるわけでもなく、全てがなんかできる選手ですけど、なんで相手のどこに気をつけるよりも、もう全部で勝負できたらいいなと思って、うん、全部一応、まあ、組み立てを、うん、考えて練習してきたつもりなんで、はい。まあ、でもオリボーズ選手のスタイルから見てこう近づけないスタイルでいくのかなとも思うんですけど。ああ、どうないですかね。そこまで深くは考えなかったですけど、うん、はい。あとはちょっと心配なのは体格差ですか。はい、あ、そうですね。はい、向こうのやっぱりリーチ、はい、足、はい、のこう体格差っていうのがどうこの試合に響くかなとは思うんですけども。うん、まあ、いつもジムで練習するときも全員僕より大きいんで、ね、その辺はあんまり、うん、そこまで考えてなかったですね。はい、終わりました。明日会場に来ていただく皆さんに僕のここ見てくださいっていうのありますか？そうですね、全部の際の流れとか全部の流れを、あとあれですね、新しい技を使えるかなと思うんで、ね、使えたらまあなかなか渋い技なんで、まあ、使えるかわからないですけどね。はい、そういうところも期待します。はい、会場に来ていただく皆さんに最後メッセージをお願いします。はい、面白い試合をするので応援の方よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。